レルヤ。礼拝に来られた皆様、そしてオンラインで捧げる皆様を歓迎し祝福します。礼拝が始まる前に皆さんの携帯の方をご確認し、電源を切るかマナーモードにして、皆さんすべてが礼拝に集中できますようにご協力の方をよろしくお願いいたします。それでは私がお祈りして礼拝を始めたいと思います。お祈りします。今も生きておられる私たちの父なる神様を賛美します。この時間、主が来られ、私たちと共に賛美し、主を礼拝することができますように導いてください。最初から最後まですべてのことを主に委ね、礼拝を捧げます。どうか私たちの心の上に主が恵みを与えてください。誠の礼拝を捧げることができますように主が導いてください。感謝しながら主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アメン。その場でお立ちになって共に賛美いたしましょう。お座りになって続けて賛美いたしましょう。よくといつ
してください。
恵み深い私たちの父なる神様、主の皆を褒めたたえます。主のその変わらない愛と恵みに包まれ、今日もこの場に集りました。主の喜ばれる誠の礼拝が捧げられますように、ここに集まった方々や、オンラインで捧げるすべての方々の心を主が導いてください。一週間を過ごしながら、神様の方法ではなく、人間的な方法に惹かれてしまったことを告白します。欲にがんじがらめになって、抜け出せない私たちを憐れんでください。人々に気づかれないような小さな罪であっても、軽く考えず、人生のささやかな部分まで、御心に従って決断できるようにお助けください。今日は7名の方が洗礼を受けられます。初めて主に出会い、心から主を受け入れられる今日に至るまで、すべてを主が備え、導いてくださったことを告白し感謝いたします。これからの人生にも主が共におられ、一足一足を主と共に歩むことができますように祝福してください。昨日までの2日間はパワーウェーブ賛美チームの収容会があって、また今この時間にも韓国のヤンジェオンヌリ教会のキム・スンス先生を招いた青年部の収容会を行っています。主を愛する私たちの子供と青年たちを祝福してください。まだ弱い小さな光でありますが、日々の礼拝を重ね、さらにこの収容会を通してもっと成長して、強い勇敢な神の国の戦士となりますように祝福してください。この収容会のために仕えたすべての先生方々や奉仕者たちを覚えてまた祝福してください。今から御言葉を取り継がれるキム・スンス先生の上に聖霊の油を注がれ、宣言される御言葉に主の力が現れますように、その御言葉が私たちの人生の中で光となって進むべき道を照らしてください。聖火台を祝福し、その賛美の上にまた聖霊様の油を注がれ、礼拝の上に尊い主の栄光だけが現れますように、礼拝の最初から最後まで主が導いてくださることを信じ、今も生きておられる私たちの主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アメン。ハレルヤ、礼拝に来られた皆さんを心から歓迎します。お互いに共に賛美して、歓迎したいと思います。平和、神の平和。平和、神の平和があなたにあるように、平和、神の平和があなたに満ち溢れますように。はい、ようこそ。今日は、ヤンジェオンヌリ教会青年部を担当している金성수牧師がメッセージをしてくださいますが、今前にいらっしゃいます。목사님 잠깐만 일어나 주시면拍手で迎えたいと思います。はい、洗礼式が9時にも和田直人さん、藤岡大輔さん行われまして、今日も11時青木しおりさん、金民次、西田聖夫、金春京、4人が洗礼を受けますが、ちょっと立ってくださいますか。今皆さん拍手で励ましてください。はい、ありがとうございます。今週の30日金曜礼拝は青年部献身礼拝です。皆さんの手法の中に落語、10月5日水曜日11時より落語伝道集会が
予定されていますが、そのチラシを皆さん持って誰かに渡して、また宣伝して伝道するようにしてください。9月23日、姫路おんぬり教会を担当していた정현주伝道師が牧師安守礼を受けました。おめでとうございます。今まで姫路おんぬり教会として長い間一緒に協力してきましたが、これからもちろん協力は続けますが、新しい教団の所属としてこれから活動していく予定です。姫路地域の福音伝道の働きのために、また정현주牧師先生と、また教会の信徒の皆さんのために皆さんお祈りください。秋のバザがエルロイ児童養護施設のためにあります。また秋田アウディッチのためのバザもあり、10月に行いますが、自宅にバザに足しても良い雑貨、靴、カバンなど、使っていないものであれば、本当に新しいものであれば、ぜひ検品してください。教職者韓国訪問の日程は次の通りです。覚えてください。それでは、今日の聖書の箇所を朗読します。今日の聖書はエゼキエル書37章1節です。はい。私が読みます。主の御手から私の上にあった。私は主の霊によって連れ出され、平地の真ん中に置かれた。そこには骨が満ちていた。主は私にその周囲をくまなく行き巡らせた。見よ、その平地には非常に多くの骨があった。しかも見よ、それらはすっかり、干からびていた。主は私に言われた。人の子よ、これらの骨が生き返ることができるだろうか。私は答えた。神、主よ、あなたがよくご存知です。主は私に言われた。これらの骨に予言せよ。干からびた骨よ、主の言葉を聞け。神である主は、これらの骨にこう言う。見よ、私がお前たちに息を吹き入れるので、お前たちは生き返る。私はお前たちに筋をつけ、肉を生じさせ、皮膚で覆い、お前たちのうちに息を与え、お前たちは生き返る。その時、お前たちは私が主であることを知る。私は命じられたように予言した。私が予言していると、なんとガラガラと音がして、骨と骨とが互いにつながった。私が見ていると、なんとその上に筋がつき、肉が生じ、皮膚がその上をすっかり覆った。しかし、その中には息はなかった。その時主は言われた。息に予言せよ。主の人よ。予言してその息に言え。神である主はこう言われる。息を四方から吹いてこい。この殺された者たちに吹きつけて彼らを生き返らせよ。私が命じられた通りに予言すると、息が彼らの中に入った。そして彼らは生き返り、自分の足で立った。非常に大きな手段であった。アメン。今から洗礼式を行いたいと思います。青木しおりさんと、この譜面台をちょっと避けてくださいますか。金民次さんとイ・ジュンギョンさんと西田瀬尾さん、本当に今日は、嬉しい日であります。4人の出選をする方、これから本当に信仰告白して信仰の道を歩むとき、皆さん共に祈りによって支えて、共に喜びを分かち合ってください。皆さんは祈る心で、祝福する心で見守ってくだされば感謝です。
それでは、賛美を捧げて、恵みに満たされて、この賛美をしましょう。恵みに満たされ、恵みに満たされ罪を脱ぎ捨て苦しきこの世も御国と変われるハレルヤたたえよ我が罪許され主ともに歩めばいずこも主の国主を知る前には御国は遥かに主を知る今では日に近づくハレルヤたたえよ我が罪許され主と共に歩めばいずこも主の国山川あれども緑や白でも主イエスを迎えていずこも主の国ハレルヤたたえよ我が罪許され主と共に歩めばいずこも主の国洗礼は救い主イエス・キリストにあって、水と霊とによって新しく生まれ変わることです。あなた方は行って、すべての国民を弟子として、父と子と聖霊との名によって、彼らにバプテスマを施し、あなた方に命じておいた一切のことを守るように教えようと聖書に記されている通り、この兄弟姉妹が御言葉に従ってバプテスマを受け、キリストの聖なる教会に受け入れられ、その御体の生きた枝となるようにお祈りしましょう。お祈りします。神様、青木しおりさん、金民治さん、イ・ジュンギョンさん、西田瀬尾さん、主の恵みによって今まで守り導き、私たちの救い主イエス・キリストを信じる信仰によって救われた印を、信仰の告白をもって私たちの共同体の中で洗礼式を行います。この尊いこの瞬間、一人一人の告白によって天が開かれ、永遠の命が神様主から与えられたことを覚え、これが共同体の新しい喜びであり、私たちの力であり、4人ともこれから信仰の道の上に主が導き、守り、強めて、神様の大きな信仰のものになりますように助けてください。これを見守っている一人一人の上にも主が豊かな恵みを与えてください。すべてのことを主に委ね感謝し、イエス・キリストの皆によってお祈りします。アメン。聖書を読みます。ローマ書6章3節。それともあなた方は知らないのですか？キリストイエスにつくバプテスマを受けた私たちは皆、その死に預かるバプテスマを受けたのではありませんか？
私たちはキリストの死に預かるバプテスマによって、キリストと共に葬られたのです。それはキリストが御父の栄光によって死者の中からよみがえられたように、私たちも命にあって新しい歩みをするためです。もし私たちがキリストに付き合わされて、キリストの死と同じようになっているのなら、必ずキリストの復活とも同じようになるからです。私たちの古い人がキリストと共に十字架につけられたのは、罪の体が滅びて、私たちがもはやこれからは罪の奴隷でなくなるためであることを、私たちは知っています。聖書の読んだ通りに洗礼式はそのようなものです。4人の上に、また信仰の告白の質問をしたいと思います。青木しおりさん、金民次さん、イ・ジュンギョンさん、西田瀬尾さん、あなた方は神様の前で私たちが罪人であることと、その報いから神の慈しみによって救われることを信じますか？青木しおりさん、金民次さん、イ・ジュンギョンさん、西田瀬尾さん、あなた方はキリストが神の子であることと、罪人の救い主であること、その方にのみ救いの道があることを悟り、イエスを主として信じていくことを誓約しますか？はい。青木しおりさん、金民次さん、イ・ジュンギョンさん、西田瀬尾さん、あなた方は聖霊の恵みに従ってキリストイエスの弟子になり、すべての悪から離れ、その方の教えに従って生きていくことを誓約しますか？はい。青木しおりさん、金民次さん、イ・ジュンギョンさん、西田瀬尾さん、あなた方は教会の定めに従い、教会の徳を立て、信徒としての義務と権利を忠実に果たすことを誓約しますか？はい。アメン。これから洗礼を行います。皆さんは4人を見守る、祈る心で見守ってください。はい。前に座ってくださいますか？前に。ひざまずき。はい。少し前で。主イエスキリストを救い主として信じる青木しおりさんの上に、父と子と聖霊の名によって洗礼を授ける。アーメン。主イエスキリストを救い主として信じる金民次の上に、父と子と聖霊の名によってバプテスマを授ける。アメン。主イエスキリストを救い主として信じるイ・ジュンギョンの上に、父と子と聖霊の名によってバプテスマを授ける。アメン。主イエスキリストを救い主として信じる西田瀬尾、
父と子と聖霊の名によってバプテスマを授ける。アメン。みんな立ってくださいますか？はい、宣言します。青木しおりさん、金民治さん、イ・ジュンギョンさん、西田瀬尾さん、この4人は今日バプテスマを受けて大阪お塗り教会の信徒になったことを父と子と聖霊の名によって宣言します。アーメン。はい、皆さん、君は愛されるため生まれた、共に賛美しながら皆さんお祝いをしましょう。前に出てください。君は愛されるため生まれた。君は愛されるため生まれた。君の生涯は愛で満ちている。君は愛されるため生まれた。君の生涯は愛で満ちている。手をお願いします。それでは証をしてくださいますね。はい、じゃあ中に入って戻ってくださいますか。そして青木しおりさんが証をしてくださいます。はい、今緊張していると思いますので、皆さん拍手で迎えてください。失礼します。証。イエス様を信じる前の私は、目標や憧れの実現など、自分のために必死で生きようとしていました。しかし、そういった目標や憧れは自分を支えるには脆く、いつか終わるものばかりでした。さらに、誰かと共に生きるよりも、独りよがりになってしまうことが多く、結局、何が正しくて、どう生きればいいのかわからない状態でした。そんな時、
私はあるゲストハウスにて、イーさんという方と出会い、彼の行く教会へ一緒に行ってみることになり、ここ、大阪おんのり教会へと導いていただきました。そんな時、すいません。失礼しました。もともと私は、曽祖父が牧師であり、祖父母もカトリックのクリスチャンで、キリスト教というものが比較的身近な存在だったので、興味や関心を持っていました。また、様々な国を旅した際に、キリスト教にまつわる場所へ足を運んだこともありました。そのような中で私はこの度、神様の導きにより、洗礼を受けることになりました。洗礼を受けるにあたって、私に示された御言葉をお読みいたします。私の目にはあなたは高価で尊い。私はあなたを愛している。だから人にしてもらいたいと思うことは何でもあなた方も人にしなさい。洗礼を受けても私はこの先何度も何度も罪を繰り返してしまうことでしょう。しかしそんな時も神様の力で私を正しい方向に導いてくださることを信じます。そしてどんな時も私を愛してくださる神様に感謝と祈りを捧げる人になりたいと思います。私は今も弱い存在であり、未だに日頃から何度も神様のことを忘れては自分のために生きようとしてしまいます。したいと思う善を行わず、したくない悪を行い、私一人では何も思うようにはいかず、どうすればいいのかわからないことばかりです。神様、どうかあなたを信じさせてください。たくさんの人を愛させてください。どうかいつか必ず終わりが来るものやあなたではない偶像から私を守ってください。私はこれから当たり前のことを当たり前と思わず、日々、主の恵みを数え、今、私にできることを重ねて、何事にも感謝することができる人になりたいと思います。神様への思いを告白することのできる、この機会を与えてくださったことに感謝いたします。これからもどうぞよろしくお願いいたします。アーメン。すいません。ありがとうございます。もう一回拍手をお願いします。はい。それでは聖歌隊の賛美があります。また聖歌隊の後、またメッセージする先生の、はい。
今日メッセージをしてくださる金승수先生は、ソウルおんぬり教会で長い間青年部の担当をして多くの青年にビジョンを与えてきた先生です。先生は2週間ほど前にお父さんを亡くして本当に悲しい中で、でもビザが本当にギリギリ起きる、降りる、そのようなあらゆる本当に辛いことがありましたが、先生を神様は大阪に送ってくださいました。昨日も青年部の主要会で本当に多くの青年が礼拝を捧げる恵みの時間を迎えました。本当に先生を送ってくださったことを感謝します。拍手で迎えたいと思います。반갑습니다. お会いできて嬉しいです。 네, 귀한 오사카 온누리교회에 초대해 주셔서 감사합니다. 尊い大阪おんぬり教会に招いてくださり感謝です。 예, 초대해 주신 우리 교회 그리고 또 우리 이영선 목사님 또 하나님께 감사를 드립니다. また皆さん、またイ先生、また神様に招いてくださったこと、本当に感謝します。 오늘 말씀이 나누어질 때 하나님의 은혜가 가득하기를 소망합니다. 御言葉を分かち合うときに恵みが満たされますように祝福します。 네, 제가 기도하고 하나님 말씀을 나누겠습니다. お祈りします。 사랑하는 주님 감사합니다. 愛する主よ感謝します。 오늘 우리가 하나님의 말씀을 사모합니다. 今日あなたの御言葉を求めます。 우리에게 오셔서 말씀하여 주옵소서. おいでください。語ってください。 그 말씀이 들려질 때 우리 인생이 새로워지게 하옵소서. 御言葉が聞こえるとき人生が変わりますように。 오늘 우리가 하나님을 만나게 하옵소서. 今日神様に出会いますように。 감사하며 예수님의 이름으로 기도들을 드립니다. 感謝します。イエス様の皆によってお祈りします。 아멘. 예, 오늘 말씀은 이스라엘 민족의 역사 가운데 가장 어려운 시기에 대한 이야기입니다. 今日の御言葉はイスラエルの民族に通って歴史で一番辛い時の話です。 북이스라엘도 망하고 남유다도 바벨론에 의해서 망해버린 때였습니다. 北イスラエルも滅ぼされ、南ユダもバビロンによって滅ぼされた後です。 예, 남유다는 바벨론의 포로로 그 백성들이 끌려가 있는 상태였어요. また南ユダの民はバビロンの捕虜になっていました。 예, 나라가 망하고 민족이 망하고 정말 아무 소망이 없던 때였습니다. 国と民族が滅ぼされ、何の希望もない時期でした。 놀라운 것은 이렇게 소망이 없던 그때 하나님께서 찾아오셨다는 것입니다. 驚くべきことは希望のないその時に神様が訪ねてくださったということです。 사랑하는 여러분, 오늘 우리에게 아무것도 없어 보일지라도 아직 우리에게 하나님이 계십니다. 私たちに何にもないように見えても私たちには神様がいらっしゃいます。 하나님께서 새 일을 이루실 줄 믿습니다. 神様が新しいことをなさると信じます。 하나님께서 오셔서 에스겔에게 놀라운 소망의 메시지를 들려주셨습니다. 神様が来られ、エゼキエルに驚く希望のメッセージをくださいました。 하나님께서 보여주신 환상이 있었습니다. 神様が幻を見せてくださいました。 그것은 마른 뼈가 살아나는 환상이었어요. それは乾いた骨が生き返る幻です。 이것은 절망적인 이 이스라엘이 새롭게 회복되리라는 환상이었습니다. これは絶望に陥ったイスラエルが希望で蘇ることを見せることです。 지금은 망한 것처럼 보이고 지금은 아무것도 없어 보이지만 하나님께서 역사하실 거라는 것입니다. 今は滅ぼされ何もないように見えますが、必ず神様が新しい技を見せてくださいます。 여기서 우리는 우리를 향한 하나님의 뜻을 발견해요. ここで私たちは私たちに向けた神の御心を見出すことができます。 예레미야 29장 11절 말씀입니다. エレミヤ29の11節の御言葉です。 자, 함께 읽어 보시겠습니다. 一緒に読みます。私自身あなた方のために立てている計画をよく知っている。主の言葉。それは災いではなく平安を与える計画であり、あなた方に将来と希望を与えるためのものだ。 여기서 하나님께서 하나님의 뜻이 무엇인지 말씀해 주십니다. ここで神様の御心を見せてくださいます。 우리를 향한 하나님의 뜻은 평안이요 재앙이 아니니라. 神の御心は災いではなく平和です。
하나님께서는 우리에게 미래를 주시려는 것입니다. 神様は私たちに未来を、将来をくださいます。 사랑하는 여러분, 愛する皆さん、 성경은 우리에게 이렇게 말합니다. 聖書は語っています。 현재의 고난은 장차올 영광과 비교할 수 없도다. 現在の苦しみより後に来る栄光は比べられないものです。 우리가 하나님 안에 있으면 모든 것이 합하여 좋은 것이 될 것입니다. 神にあって全てが共に働き、益を出します。 우리가 하나님 안에 있을 때 하나님께서 역사하실 것입니다. 私たちが神の中にいるとき、神様が働かれます。 그렇다면은 이러한 회복은 어떻게 일어날까요? そしたらそのような回復はどのように起こるでしょうか。 저는 오늘 말씀을 통해서 세 가지 영적 교훈을 나누고자 합니다. 今日の御言葉を通して3つの霊的な教訓を分かち合いたいと思います。 첫 번째입니다. 第一は、 하나님의 꿈을 꾸라. 神様の夢を見ましょうということです。 아멘. アーメン。 한번 一緒 읽어보시겠어요? に読みましょう。神様の夢を見よう。 아멘. 자, 에스겔 37장 1절과 2절 말씀 함께 다시 읽어보시겠습니다. 一節、二節を一緒に読みましょう。主の御手から私の上にあった。私は主の霊によって連れ出され、平地の真ん中に置かれた。そこには骨が満ちていた。主は私にその周囲をくまなく行き巡らせた。見よ、その平地には非常に多くの骨があった。しかも見よ、それらはすっかり干からびていった。 자, 오늘 말씀은 하나님께서 에스겔에게 한 가지 환상을 보여주시는 것으로 시작하고 있습니다. 今日の話は神様がエゼキエルに一つの幻を見せることから始まります。 그것은 마른 뼈가 가득한 골짜기의 환상이었습니다. それは乾いた骨に満ちている谷の話です。 여러분, 마른 뼈 가득한 골짜기는 무엇을 의미할까요? 乾いた骨で満ちた谷は何を意味しますか？ 이것은 슬픔의 기억을 이야기해 주는 것입니다. それは悲しみの思い出を意味します。 이것은 패배의 기억을 말해 주는 거예요. 敗北の思い出を意味します。 아마도 언젠가 이 골짜기에서는 전쟁이 있었을 것입니다. いつかこの谷で戦争があったでしょう。 그런데 이스라엘 군대가 이 전쟁 가운데 몰살한 거예요. イスラエルの軍隊がその戦争で全員死んだでしょう。 모두 다 죽은 것입니다. みんなが死にました。 그리고 이제는 마른 뼈만 남아 있는 거예요. そして今は乾いた骨だけが残っています。 이 마른 뼈는 절망의 기억입니다. 乾いた骨は絶望の思い出です。 이젠 모든 게 끝난 것 같은 거예요. もうすべてが終わりのようです。 바로 그곳에서 하나님은 이렇게 말씀해 주셨습니다. しかしその現場で神様は語りました。 우리 3절 말씀 함께 읽어보겠습니다. 3節です。一緒に読みます。主は私に言われた。人の子よ、これらの骨は生き返ることができるだろうか。私は答えた。神、主よ、あなたがよくご存知です。 자, 하나님께서 이렇게 물어보십니다. 神様が質問します。 사람아, 이 뼈들이 살아날 수 있겠느냐? 人の子よ、これらの骨は生き返ることができるだろうか。 여러분, 이것은 놀라운 이야기입니다. これは驚くべき話です。 이것은 사람이 할 수 없는 말이에요. この話は人にはできない話です。 여러분, 우리의 눈앞에 마른 뼈들이 가득하다면 우리는 뭐라고 말할까요? もし目の前に乾いた骨がいっぱいあったら私たちは何と言うでしょう。 우리는 이렇게 말할 거예요. 私たちはこう言うでしょ 다 う。 끝났구나. あ、終わりだな。 가능성이 없구나. 可能性はゼロだ。 이제는 소망이 없구나. もう希望はないんだ。 우리라면 그렇게 말할 거예요. 私たちだったらそういうふうに言うでしょ 그런데 하나님께서는 놀라운 말씀을 하십니다. う。しかし神様は驚くべきことをおっしゃいます。 이 뼈들이 살아날 수 있겠느냐? この骨が生き返ることができるだろうか。 사랑하는 여러분, 하나님께서는 새로운 꿈을 꾸시는 분이십니다. 愛する皆さん、神様は新しい夢を見る方です。 지금은 생각할 수 없는 하나님의 꿈을 꾸십니다. 今は考えられないことを神様は夢見てい 여러분, ま 그것은 す。 마른 뼈가 살아나는 꿈이에요. それは乾いた骨が生き返るこ 여러분, とです 그것은 。 우리의 인생이 회복되는 꿈이에요. それは私たちの人生が回復されることです。 새로운 부흥이 일어나는 꿈입니다. 新しいリバイバルが起こることです。 오늘 우리가 그 꿈을 꾸게 되기를 소망합니다. 今日皆さんがその夢を見ますように祝福します。 사랑하는 여러분, 하나님께서는 왜 에스겔에게 이 질문을 하실까요? 愛する皆さん、神様がなぜこの質問をしたでしょうか。 하나님께서 이 질문을 하시는 까닭은 에스겔도
하나님과 같은 꿈을 꾸기를 원하시기 때문이에요. その質問の理由は、エゼキエルも神様と同じ夢を持ってほしいからです。 마른 뼈와 같은 현실을 바라보면서 낭망하지 않기를 원하시는 거예요. 乾いた骨のような現実を見て落ち込まないように神様は願っているからです。 마른 뼈를 바라보며 낭망하지 아니하고 살아나는 꿈을 꾸기를 원하시는 것입니다. その骨を見て絶望しないで生き返ることを願っているからです。 사랑하는 성도 여러분, 愛する皆さん、 하나님은 하나님의 사람에게 찾아가셔서 언제나 꿈을 주시는 분이세요. 神様は神様の人のところに行っていつも夢を与える方です。 새로운 비전을 주시는 분이십니다. 新しいビジョンを与える方です。 모세라는 사람이 있습니다. モーセという人がいました。 모세가 하나님의 부르심을 받을 때의 나이는 80세였어요. 彼が神様の、使命を受けた時80歳でした。 여러분 80세의 나이는 더 이상 가능성이 없다고 느껴지는 시간입니다. 80歳はこれ以上の可能性はないと思われる時です。 내 인생에 새로운 일이 일어날 수 없을 거라고 생각되는 시간입니다. 人生の中に新しいことはないんだろうと思う時です。 그러나 하나님께서는 80된 모세를 찾아오십니다. しかし神は80歳のモーセに尋ねてくださいます。 그에게 하나님의 꿈을 주셨어요. 彼に神の夢を与えました。 너는 가서 나의 백성을 구해내라. あなたは私の民を救い出しなさい。 바로 너가 이 민족의 지도자가 될 あ 거야. なたがこの民族の指導者になるだろう。 사랑하는 성도 여러분, 愛する皆さん、 모세의 인생의 절정은 80부터 시작된 것이었습니다. モーセの人生のクライマックスは80歳です。 모세의 인생의 가장 놀라운 일은 80세부터 시작이 된 彼 거예요. の人生で一番驚くべきことは80歳から起こりました。 여러분 갈렙이란 사람이 있습니다. カレブという人がいました。 갈렙이 하나님께 구했어요. 彼は神様に求めました。 이 산지를 내게 주소서. あの地を私にください。 그리고 갈렙이 헤브론이란 땅을 정복하였습니다. そしてカレブはヘブロンという地を征服しました。 그때 그의 나이는 85세였어요. その時彼は85歳でした。 할렐루야. ハレルヤ、 할렐루야. ハレルヤ。 하나님께서 역사하시면 우리의 삶을 하나님께서 새롭게 인도해 가십니다. 神様が働くならば私たちに新しいことを与えてくださいます。 하나님이 임하시면 꿈꾸지 못할 시간이 꿈꾸지 못할 때가 없습니다. 神様が望むならば夢見れない時はありません。 오늘 우리에게 하나님의 꿈과 비전이 생기게 되기를 축복합니다. 皆さんに神様の夢とビジョンが芽生えますように祝福します。 그런데 여기서 중요한 것은 그렇게 하나님 말씀하셨을 때 에스겔의 반응이에요. ここで大事なのは神様のその話でエゼキエルがどのように反応したかということです。 자, 오늘 말씀을 보세요. 聖書を見てください。 에스겔이 뭐라고 대답합니까? エゼキエルは何と言ったでしょう。 주 여호와여 주께서 아십니다. 神、主よ、あなたがよくご存知です。 자, 여기서 우리는 에스겔이 하나님께 자신 있게 대답하지 못하는 것을 발견해요. ここでエゼキエルは神様に自信のある返事はできなかったことがわかります。 에스겔은 네, 그렇게 될 줄 믿습니다. 라고 대답하지 않았어요. はい、そのようになると信じますと答えませんでした。 에스겔도 마음에 의심이 찾아왔던 거예요. エゼキエルも心に疑いが少しはあったでしょ 여기서 우리는 에스겔이 우리와 비슷한 수준의 사람인 걸 알 수 있습니다. う。だからエゼキエルも私たちもレベルが似ています。 에스겔에게도 믿음이 부족했어요. エゼキエルも信仰が足りなかったんです。 여러분 그런데 중요한 것은 에스겔이 하나님의 말씀을 부정하지 않았다는 것입니다. しかし大事なのはエゼキエルは神様の言葉を否定しなかったことです。 에스겔은 믿음이 부족했습니다. 彼は信仰が足りませんでした。 하지만 하나님께 안 된다라고 말하지 않았어요. しかし神様にダメですとは言いませんでした。 하나님 말씀하실 때 그것은 불가능하다고 말하지 않았어요. それは不可能ですと言いませんでした。 그 대신 주께서 아십니다. 代わりに主がご存知ですと言いました。 라고 말했던 거예요. そのように返事ました。 이것은 이런 뜻입니다. これはこんな意味でしょう。 제가 보기에는 안 될 것 같습니다. 私の思いでは無理です。 하지만 하나님께서 하시면 할 수 있는 줄 믿습니다. しかし神様がなさるのならばできると思います。 아멘. アメン。 여러분
이러한 하나님을 바라보게 되기를 주님의 이름으로 축복합니다. このような神を見上げますように主の名によって祝福します。 아멘. 여러분 하나님께서 이 일본 땅에 새로운 역사를 이루어 가실 줄 믿습니다. 神様がこの日本の地に新しい歴史を開けてくださると信じます。 우리는 지난 3년여 동안 코로나 때문에 매우 어려웠습니다. 私たちは3年間コロナで苦しみました。 코로나가 지나가면 어떠한 시대가 올까요? コロナが過ぎ去ったらどんな時代が開かれるでしょう。 성경은 코로나가 지나갔을 때 어떠한 시대가 올지를 보여줍니다. 聖書はどんな時代が開かれるかを見せてくださいます。 여러분 이스라엘의 민족의 광야 시대가 있었어요. イスラエルの民族には荒野の時代というのがありました。 광야의 시대는 어렵고 힘든 때였습니다. それは苦しみの時代でした。 그러나 광야가 지나갔을 때 어떤 시대가 찾아왔을까요? しかし、荒野の時代が過ぎ去ったらどんな時代がやってきた 여러분 でしょう。 광야를 지나가면 약속의 땅이 나오는 줄 믿습니다. 荒野を過ぎたら約束の地が現れました。 광야를 지나가면 승리의 시대가 오는 거예요. 荒野を過ぎ去ったら勝利の時代がやってきました。 광야 시대가 지나가면 정복 시대가 옵니다. 荒野の時代が過ぎたら征服の時代が来ました。 여러분 코로나가 지나가면 하나님께서 새로운 부흥을 주실 것입니다. コロナが過ぎ去ったら神は新しいリバイバルをくださるでしょう。 아멘. アメン。 하나님께서 새 일을 이루실 줄 믿습니다. 神様が新しいことをなさると信じます。 우리 가운데 새로운 꿈이 있게 되기를 주님의 이름으로 축복합니다. 皆さんの上に新しい夢がありますように主の名によって祝福します。 아멘. 두 번째입니다. 2番目です。 하나님의 말씀의 통로가 되라. 神様の言葉の通り管になろう。 한번 一緒に 읽어보시겠습니다. 読みましょう。神様の御言葉の通り管になろう。 아멘. アメン。 자, 우리 함께 에스겔 37장 4절부터 8절까지 말씀을 읽어보겠습니다. 4節から8節まで一緒に読みましょう。主は私に言われた。これらの骨に予言せよ。干からびた骨よ。主の言葉を聞け。神である主はこれらの骨にこう言う。見よ、私がお前たちに息を吹き入れるので、お前たちは生き返る。私はお前たちに筋をつけ、肉を生じさせ、皮膚を覆い、お前たちのうちに息を与え、お前たちは生き返る。その時お前たちは私が主であることを知る。私は命じられたように予言した。私が予言していると、なんとカラカラと音がして、骨と骨とが互いにつながった。私が見ていると、なんとその上に筋がつき、肉が生じ、皮膚がその上をすっかり覆った。しかしその中には息はなかった。 자, 하나님께서 에스겔을 통해서 하신 일입니다. 神様がエゼキエルを通してなさったことです。 하나님은 에스겔을 통하여 하나님의 말씀을 선포하게 하셨어요. 神様はエゼキエルを通して神の御言葉を宣言させました。 그래서 4절을 보시면 마른 뼈들아 하나님의 말씀을 들으라 라고 말하는 것이죠. だから4節を見ると、干からびた骨よ、主の言葉を聞けと言うんです。 그리고 하나님의 말씀이 선포될 때에 이 마른 뼈에 살이 덮이고 그리고 사람의 모양을 갖추게 되었습니다. そして、御言葉が宣言された時に、乾いた骨は肉を持って人間の姿になりました。 여러분 여기서 우리는 우리의 인생에 어떻게 새로운 역사가 일어나는지 알게 돼요. ここで私たちの人生に新しいことがどのように起こるかわかります。 바로 하나님의 말씀을 듣는 것입니다. それは神様の御言葉を聞くことから始まります。 하나님의 말씀이 내 안에 임하는 거예요. 神様が私たちの心に望むことです。 여러분 기독교에서 하나님의 말씀은 너무나 중요한 위치를 가지고 있습니다. キリスト教で神の言葉はとっても大事です。 창세기 1장을 보시면 創世記一章を見ると、 하나님께서 천지 만물을 무엇으로 창조하셨나요? 神様は天地を何で作られたでしょうか。 하나님의 말씀으로 창조하셨습니다. 神の御言葉で創造しました。 여러분 하나님의 말씀이 선포되면은 神の言葉が宣言されると 그 、 말씀은 땅에 떨어지지 않습니다. その言葉は地に落ちま 그 せん。 말씀은 이루어집니다. それは成し遂げられます。 그 말씀은 이루어집니다. それは実現されます。 그 말씀은 현실이 됩니다. それは現実になります。 하나님이 빛이 있으라면 빛이 있었습니다. 神は光をあれとおっしゃったら光ができました。 아멘.
아멘. 하나님의 말씀은 반드시 우리의 삶에 이루어지는 능력의 말씀이에요. 神様の御言葉は私たちの人生に必ず実現されます。 하나님의 말씀은 창조의 말씀이에요. 神の言葉は創造の言葉です。 우리는 왜 하나님의 말씀을 보아야 할까요? 私たちはなぜ神の御言葉を見るべきでしょう。 하나님의 말씀이 그저 좋은 말씀이기 때문만은 아닙니다. いい言葉だからだけじゃないです。 하나님의 말씀은 창조의 능력이 있어요. 神の言葉は創造の力があるからです。 그렇기 때문에 우리가 말씀을 읽고 듣고 묵상할 때御言葉を聞いて読んで黙想するとき、 우리의 인생이 새롭게 창조돼요. 私たちの人生が新しく創造され、 우리의 삶이 새로워질 것입니다. 私たちの人生が新しくなるでしょう。 말씀에는 창조의 능력이 있기 때문입니다. 御言葉には創造の力があるからです。 사랑하는 성도 여러분, 愛する皆さん、 오늘 우리 가운데 말씀 묵상이 시작되기를 축복합니다. 皆さんの上に御言葉の黙想が始まりますように祝福します。 오늘부터 큐티가 시작되기를 주님으로 ま 축복합니다. た、キューティが始まりますように祝福します。 말씀 통독이 시작되기를 축복합니다. 御言葉の通読が始まりますように祝福します。 아멘. アメン。 말씀을 읽고 듣고 묵상할 때 모든 것이 새로워지기 시작할 것입니다. 御言葉を聞いて読んで黙想するとき、すべてが新しくなります。 여러분, 그리고 오늘 말씀을 통해서 우리가 세상을 어떻게 변화시키는지 그 방법도 알게 돼요. 今日の聖書を通して、この世をどのように変えるかもわかります。 오늘 하나님께서는 이 마른 뼈들에게 말씀하실 때 神様は乾いた骨に語ったとき、 하나님이 직접 말씀하신 게 아니에요. 神様が直接言いませんでした。 하나님은 에스겔을 통해 말씀하셨어요. 神様はエゼキエルを通して語られました。 하나님이 에스겔에게 말씀하시고 그 말씀을 들은 에스겔이 뼈들에게 선포한 것입니다. 神様がエゼキエルに語り、エゼキエルは聞いた言葉を骨に語りまし 여러분, た。 에스겔이 마른 뼈를 어떻게 살렸을까요? エゼキエルがどのように乾いた骨を生かしたでしょうか。 하나님께 들은 하나님의 말씀을 선포한 거예요. 神様から聞いた神の言葉を宣言したからです。 사랑하는 여러분, 말씀의 통로가 되십시오. 皆さん、御言葉の通路になってください。 여러분, 우리가 주변을 돌아보면 마른 뼈처럼 소망 잃은 사람들이 너무나 많습니다. 周りを見ると乾いた骨のように希望を失った人が大勢います。 여러분, 우리는 그들을 어떻게 살릴 수 있을까요? 彼らをどのように生き返らせることができるでしょう。 우리가 에스겔처럼 하나님의 말씀의 통로가 되는 거예요. エゼキエルのように言葉の通路になればいいんです。 여러분, 그렇다면 에스겔을 통해서 하나님은 어떻게 말씀해 주셨나요? そしたら神はエゼキエルを通してどのように語られたでしょう。 5절을 보면 그 말씀이 나옵니다. 5節を見れば書いてあります。 하나님은 에스겔을 통해 마른 뼈들에게 이렇게 말씀해 주셨어요. 神はエゼキエルを通して乾いた骨に語りました。 너희는 살게 될 것이다. あなた方は生き返る。 너희가 살아나리라. あなた方は生き返る。 너희가 살아나리라. あなた方は生き返る。 놀라운 말씀이에요. 驚くべき言葉です。 지금 에스겔이 보는 것은 마른 뼈잖아요. エゼキエルが今見ているのは乾いた骨でしょう。 마른 뼈를 보면서 하는 말입니다. 乾いた骨を見ながら語っている。 너희가 살아나리라. あなたは生き返る。 여러분, 하나님의 사람은 눈에 보이는 대로 말하는 사람이 아니에요. 神の人は目に見えるものを語る人じゃないです。 눈에 보기에는 불평거리뿐이에요. 目に見えるのは不平不満だけです。 눈으로 보기에는 절망할 이유밖에 없어요. 目には絶望する理由しか見えません。 여러분, 그러나 하나님의 사람은 눈에 보이는 대로 말하지 않아요. しかし神の人は目に見えるものを語る人ではないです。 하나님의 말씀을 들은 대로 선포하는 것입니다. 神の言葉を聞いた通りに語る人です。 하나님의 사람은 믿음으로 선포하는 것입니다. 彼らは信仰で宣言する人です。 그래서 이렇게 말하는 거예요. だからこのようにいるんです。 너희가 살아나리라. あなた方が生き返る。 너희가 お 살아나리라. 前たちは生き返る。 여러분, 자신의 가슴에 손을 한번 얹어 보시겠습니까? 皆さん自分の胸に手を置いてくださ 자신에게 い。 이렇게 선포해 주세요. 自分に言い聞かせてください。 너희가 あ 살아나리라. なたは生き返る。 아멘. アメン。 자, 다시. 나는 살아나리라. 私は生き返る。 아멘. アメン。 우리 옆 사람 한번 바라보시고요. 隣の人を見てください。 혹시 옆 사람이 마른 뼈처럼 보이나요? 隣の人が乾いた骨のように見えますか？ 우리 옆 사람에게 말해 주세요. 隣の方に言ってください。 너희가 あな 살아나리라. たは生きる、生き返る。 너희가 あなた 살아나리라. は生き返る。 아멘. アメン。 이렇게 보니까 살아날 것 같지가 않아요. こういう見たら生き返りそうに見えません。 너무 어려워 보여요. 皆さん、
여러분 그래도 이렇게 말하는 거예요. そのように見えなくてもそういう言うんです 너희가 살아나리라. あなたが生き返る 놀라운 일이 일어날 것입니다. 驚くべきことが起こります 하나님께서 역사하실 것입니다. 神様が働かれます 하나님께서 역사하실 것입니다. 神様が働かれ 우리는 ます 항상 서로에게 그렇게 말해주는 私 것입니다. たちは互いにそういうふうに言い合うべきです 눈에 보이는 대로 말하지 않고 目に見えるものを語らないで 믿음으로 말해주는 거예요. 信仰で語ってください 아멘. 아멘. アメン 옆 사람에게 또 이렇게 말해주세요. 도나리가 좋아 보이십니다. あ良さそうに見えます 오늘 너무 아름다우십니다. 今日とてもかっこいいです 네. 우리 서로에게 이렇게 말해주세요. 하나님께서 당신을 통해 놀라운 일을 이루실 것입니다. 神様があなたを通して驚くべきことを行うでしょう互いに言ってください 할렐루야. ハレルヤ 할렐루야. ハレルヤ 여러분 성경을 보시면 하나님께서 우리에게 그렇게 말해주신 거예요. 聖書を見れば神様が私たちにそういうふうに語ってください 여러분 사사기를 보면 기드온이라는 사람이 있습니다. 知識を見たらキデオンという人がいます 여러분 기드온은 정말 소심한 사람이었어요. キデオンは弱虫でした 기드온은 너무나 그 미디안의 세력이 두려워 떨고 숨어 있었어요. 彼はミディアンの軍隊が怖くて怯えて隠れていました 그 떨고 있는 기드온에게 하나님이 찾아오셨습니다. 彼に神様が訪ねてください 그리고 이렇게 말해 주셨어요. そして言いました 큰 용사여, 大いなる勇士よ 큰 용사여. 大きな勇士よ 여호와께서 너와 함께 계시도다. 主があなたと共にいる 놀라운 말씀이죠. これは驚くべきことです 그때 기드온은 큰 용사가 아니었어요. キデオンは実は勇士ではありませんで 떨고 した 있었어요. 怯えていました 숨어 있었습니다. 隠れていました 아무것도 할 수가 없었어요. 何もできない人間でし 누가 た 봐도 겁쟁이였거든요. 誰が見ても弱虫です 그러나 하나님은 찾아오셔서 しかし神様は訪ね 이 て 겁쟁이야. この臆病の者よ 뭐하니? 何してるのか 이렇게 말하지 そのよう 않으셨어요. に言いませんでした 하나님은 눈에 보이는 대로 말씀하지 않으세요. 神様は目に見えるものを語る方ではありません 믿음으로 선포해 주십니다. 神は信仰で宣言する方 큰 です 용사여, 大いなる勇士 큰 よ 용사여, 大いなる勇士よ 넌 큰 용사가 될 거야. あなたは大いなる勇士になる 너 だろう 민족을 구원할 あなた 거야. は民族を救うだろう 여러분, 하나님의 말씀대로 되었습니다. 神様の御言葉の通りになりました 아멘. 아멘. 그럼 기드온은 300명을 이끌고 나가 13만 5천 명을 무찔렀어요. キデオンは300人の勇士と共に13万5千人を倒しました 놀라운 일이 일어난 거예요. これは驚くべきことです 그는 정말 큰 용사가 되었습니다. 彼は本当に大いなる勇士になったわけです 아멘. 아멘. 우리 자신의 가슴에 손을 한번 얹고 自分の胸に手を置いて 자, 하나님의 말씀을 자신에게 전해 주세요. 神様の言葉を自分に伝えてください 큰 용사여. 大いなる勇士よ 큰 용사여. 大いなる勇士よ 아멘. アーメン 여호와께서 너와 함께 계시도다. 主があなたと共にいらっしゃる 아멘. アーメン 이 목소리가 자신이 없어 보이시네요. 声にちょっと自信がなさそうに見えます 여러분 하나님께서 여러분과 함께 하시는 줄 믿습니다. しかし神が共におられると信じます 세 번째입니다. 3番目 성령의 통로가 되라. 聖霊様の通路になってください 함께 読みます 읽어보시겠습니까? 聖霊の通り下になろ 아멘. うアーメン 여러분 함께 에스겔 37장 9절 말씀 읽겠습니다. 9절 말씀 9節を読みますどうぞその時主は言われた一気に予言せよ人の声を予言してその息に言え神である主はこう言われる息を四方から吹いてこいこの殺された者たちに吹きつけて彼らを生き返らせよ 자, 하나님께서 다음 단계를 진행하셨어요. 神様は次の段階を進めます 하나님의 말씀으로 이 뼈들은 사람의 형체를 갖추었습니다. 神の言葉で骨が人の形になりました 하지만 が 아직 일어나진 않았어요. しかし立ち上がってはいませ 아직 ん 누워 있었던 것입니다. 横になっています 그 누워 있던 그 마른 뼈들이 살아나게 한 것이 있어요. その横になっている骨が生き返るようになります 그것은 바로 성령입니다. それは聖霊です 자, 오늘 말씀에서
에스겔은 이렇게 선포하였습니다. エゼキエルは今日このように宣言しました。 생기야 사방에서부터 나와 이 살해당한 사람들에게 불어서 살게 하라. 息を四方から吹いてこい、この殺された者たちに吹きつけて彼らを生き返らせよ。 여러분 여기서 이 생기는 히브리어로 루아흐라고 해요. この息はヘブル語でルアフと言います。 히브리어로 루아흐는 두 가지 뜻을 가지고 있습니다. ヘブル語ルアフは2つの意味があります。 하나는 성령, 一つは聖霊、 또 한 가지의 뜻은 바람이에요. 一つは風です。 그래서 히브리어로는요 성령과 바람이 같은 단어예요. だからヘブル語で聖霊と風は同じ単語です。 여러분 그렇기 때문에 성령이 우리 가운데 임하실 때 聖霊が私たちに臨むとき、 성령의 바람이 불어오는 聖霊 것입니다. の風が吹きます。 성령의 바람이 불어오는 것입니다. 聖霊の風が来ます。 그래서 에스겔이 선포한 거예요. だからエゼキエルは宣言しました。 생기야 사방에서부터 불어와라. 息を四方から吹いてこい。 성령의 바람이 불어오라. 聖霊様の風を来い。 그래서 이 죽어 있는 자들을 살려라. そして死んだ人々を蘇らせよ。 아멘. 生き返らせよ 여러분 。 성령의 바람은 생명의 바람이에요. 聖霊の風は命の風です。 성령의 바람은 살리는 바람이에요. 聖霊の風は生かす風です。 여러분 이 바람이 바로 천지 창조 때 불었던 바람입니다. この風が天地創造の時吹いた風です。 창세기 1장 2절 말씀. 創世記一章二節の言葉。 그 장면을 이렇게 이야기합니다. 읽어보십시오. 共に地は母漠として何もなく闇が大水の表の上にあり神の霊がその水の表を動いていた。 여러분 모든 것이 혼돈하고 공허해 있었습니다. すべてが母漠で混乱していました。 근데 하나님의 영이 운행하고 있었어요. しかし神の霊が動いていまし 이 た。 하나님의 영이 루아흐예요. この神の霊がルアフです。 바로 성령의 바람이에요. 聖霊の風です。 모든 것이 혼돈해 있는 그 자리에 すべてが混じって秩序のない時、 성령의 바람이 불기 시작하니까 聖霊の風が吹き始め、 새로운 창조가 시작되었습니다. その時新しい創造が起こりました。 성령의 바람은 창조의 바람이에요. 聖霊の風は創造の風です。 여러분 성령의 바람이 우리 인생에 불어올 때 私たちの人生に聖霊の風が吹いてくる 우리 時、 인생이 새롭게 지어질 것입니다. 人生が新しく立て直されるでしょう。 모든 무질서가 떠나갈 것입니다. 無秩序が消えるでしょう。 모든 혼돈이 떠나갈 すべ 것입니다. ての混乱がなくなるでしょう。 여러분 성령의 바람이 또 불어온 때가 있어요. 聖霊の風がまた吹いてくる時があ 사도행전 ります。 2장 2절입니다. 使徒行伝の中に2章2節です。 읽어보겠습니다. 読んでみます。すると天から突然激しい風が吹いてきたような響きが起こり、彼らが座っている家全体に響き渡った。 아멘. 여러분 성령의 바람이 오순절 마가다라방에 불기 시작했어요. 聖霊の風がその屋根下部屋に 그때 吹き始めました。 제자들이 영원히 바뀌었습니다. その時弟子たちが変わりました。 그들은 세상이 두려웠어요. 彼らは今まで世が怖かったんです。 그들은 숨어 있었습니다. 彼らは隠れていました。 그러나 성령의 바람이 불어오자 しかし聖霊の風が吹いた時、 용기가 생겼어요. 勇気が湧き出ました。 담대해졌어요. 大胆になりました。 복음의 열정이 생겼어요. 福音の情熱が生じ 온 ました。 세상을 향해 나아가기 そし 시작했습니다. て世界に向かって出ました。 그들은 복음을 전했어요. 福音を伝え、 그날 3천 명이 죽게 そ 돌아왔어요. の日3000人が救われました。 놀라운 부흥이 일어나기 시작한 それは 것입니다. 素晴らしいリバイバルです。 여러분 성령의 바람이 오늘 이 교회 가운데 불어오게 되기를 소망합니다. 聖霊の風がこの教会の上に吹いてきますように祝福します。 성령의 바람이 우리 인생에 불어오게 되기를 소망합니다. 聖霊の風が皆さんの人生に吹いてきますように祝 여러분, 福します。 여러분 이 시대는 성령의 바람을 필요로 하는 시대예요. この時代は聖霊の風が必要な時です。 여러분 일본 땅은 성령의 바람을 필요로 합니다. 日本の地は聖霊の風が必要です。 한국 땅도 필요합니다. 韓国の地も必要です。 온 세상이 그것을 필요로 하고 す 있습니다. べての世界は聖霊の風が必要です。 여러분 에스겔이 바로 그 성령의 통로가 된 거예요. エゼキエルがその聖霊の通路になったわけです 저는 。 여기 있는 오사카 온누리교회 모든 성도님들이 성령의 통로가 되기를 축복합니다. 私は皆さんが聖霊の通路になりますように祝福します。 여러분의 가정에 성령의 바람이 불기를 축복합니다. 皆さんによって家庭に聖霊の風が吹きますように。 여러분의 일터와 직장에 성령의 바람이 불게 되기를 축복합니다. 皆さんの職場に聖霊の風が吹きますように。 여러분 가는 곳마다 영혼들이 살게 되기를 축복합니다. 皆さんが行くところに魂が生き返ることが起こりますように。 아멘. アメン。 우리 마지막 10절 말씀 읽어보시겠습니다. 10節を読みます。共に、私が命じられた通りに予言すると、息が彼らの中に入った。そして彼らは生き返り、自分の足で立った。
非常に大きな手段であった。 하나님께서는 마른 뼈를 살리셨습니다. 神様は乾いた骨を生き返らせました。 살리셨을 뿐만 아니라 군대로 세우셨습니다. 生き返らせただけではなく軍隊として立てました。 여러분 이것이 얼마나 놀라운 소망인지 모르겠어요. これは驚くべき希望です。 하나님은 하나님의 군대를 어디에서 세우실까요? 神は神の軍隊をどこから立て上げるでしょう。 하나님은 대단한 사람, 준비된 사람을 세우신 것이 아니었어요. 神様は立派な人たちを通して立てるんじゃないです。 하나님은 마른 뼈처럼 무너져 있는 사람을 일으키셨습니다. 神様は乾いた骨のように崩れていた人を蘇らせまし 그를 た。 하나님의 군대로 세우신 거예요. 彼らを軍隊として立てました。 사랑하는 여러분, 자신을 바라볼 때 난 마른 뼈와 같은 인생이야. 皆さん、自分を見たとき私は乾いた骨のような人生だと思われる方います 혹시 か？ 그렇게 생각하시는 분이 계신가요? その方がいらっしゃれば、 나는 너무 부족해. 私は取るに足りない。 나를 통해는 어떤 일도 일어나지 않을 거야. 私を通してはいいことはないんだろ 혹시 그렇게 생각하시는 분이 계신가요? う。そのように思っている方がいらっしゃいますか？ 사랑하는 여러분, 愛する皆さん、 하나님께서 바로 당신을 사용하실 것입니다. 神様はそのあなたを用いてくださるでしょう。 하나님께서 당신을 세우실 것입니다. 神様があなたを立てるでしょう。 하나님은 가장 부족한 자를 통해 놀라운 일을 이루시는 분이십니다. 神様は一番弱いものを通して神様の御心を実現させます。 아멘. 아멘. 사랑하는 여러분, 愛する皆さん、 하나님의 꿈을 꾸십시오. 神様の夢を見てください。 말씀의 통로가 되십시오. 御言葉の通路になってください。 성령의 통로가 되십시오. 聖霊の通路になってください。 오사카 온누리교회 새로운 역사가 시작될 줄 믿습니다. 大阪お塗り教会に新しい技が起こるでしょう。 하나님의 부흥이 시작될 줄 믿습니다. 神のリバイバルが起こると信じます。 일본 땅에 하나님의 나라가 임할 줄 믿습니다. 日本に神の国が望むと信じます。 하나님께서 행하실 줄 믿습니다. 神様が行うことを信じます。 아멘. 아멘. 함께 기도하겠습니다. お祈りします。 사랑하는 주님, 愛する主よ、 감사합니다. 感謝します。 우리가 하나님의 꿈을 꾸게 하소서. 私たちが神様の夢を見ますように。 우리가 말씀의 통로가 되게 하소서. 私たちが御言葉の通路になりますよ 우리가 うに。 성령의 통로가 되게 하소서. 私たちが聖霊の通路になりますよう 부흥을 주옵소서. に。リバイバルをください。 회복을 주옵소서. 回復をください。 새로운 역사를 이루소서. 新しい技を行ってください。 예수님의 이름으로 기도드립니다. イエス様の名によって祈ります。 아멘. アメン。 이 놀라운 역사를 이루실 하나님께 감사의 神 박수. 様に栄光の拍手を捧げましょう。共に立って賛美しましょう。枯れ果てたこの世界見てください。哀れみ深い主よ我らの罪を許し
主の皆を褒めたたえます。主よ、今日救いの洗礼を受けた一人一人を祝福してください。神様、また本当に主が送ってくださった金正淑先生、また若者の働きに尊く用いてください。主よ、今日の御言葉が私たちの生活の中で新しい花を咲かせますように、御言葉を信仰で受け止めることができますように助けてください。ここで礼拝する神の民を主よご覧になり、大きく大いなる許しよと語ってくださり、励ましてくださり、祝福してください。この献金を捧げます。主よ、共にこの献金が私たちのまた新しい祝福の種になりますように、豊かに神様祝福してください。願わくは主イエスキリストの恵み、神の愛、聖霊の導きが、神様の夢とビジョンを語る一人一人の上に、今も後もどこしえまであらんことを。アーメン。